SNS を断とうということで、今回は SNS デトックス旅行に出かけます。心機一転リフレッシュのための旅行。前半はそのために工夫した持ち物を、後半は旅行の模様をお届けします。今回の旅行の目的は2つ。仕事をしない、 SNS を触らない。これらを実現するための工夫と模様をぜひご覧ください。それでは行ってみましょう。まずは現代社会を生きるための全てが詰まっているツール、スマートフォン。あらゆるものとつながれるデバイスだからこそ、それをどう手放すかを考えるのが重要です。僕が行き着いた結論はサブスマホ。家の中で眠らせていたスマートフォンに活躍の機会を与えようと思います。そして僕の場合、それはこの Nothing Phone 2A スペシャルエディション。目をモチーフにしたカメラ配置が特徴的です。背面デザインはマッシモ・ヴィネッリによるニューヨークの地下鉄路線図からヒントを得たもの。昔評判が良くなかったデザインをあえて落とし込むファンキーさも魅力です。スペシャルエディションは三原色を散りばめたカラーリングが特徴的。この Nothing Phone 2A の圧倒的な安さ、軽さ、画面の大きさ、バッテリー持ちも魅力ではありますが、スペックに関わらず持ち続けたいスマートフォンとして購入しました。この Nothing Phone 2A を今回はサブスマホとして運用します。アプリは実用面で必要なものだけに絞って、残りは全てアンインストール。SNS 系ももちろん削除していきます。ただし日本でサブスマホを実現しようとするとネックになるのが LINE アプリ。どうしても連絡に必要なメッセージアプリですが、スマホを1台までしか登録することができません。そのため今までは機種変更したりバックアップを取ったりと面倒な手順が必要でした。しかし最近のアップデートで Android スマートフォンをサブ端末として登録することができるようになりました。これによって普段使っている iPhone からログアウトすることなく2台目のスマホで LINE を利用できます。これで完全に道具として使うことができるスマートフォンが実現しました。iPhone を減らしたので Apple Watch も必要がなくなりましたということで、久々にアナログの腕時計を着用したいと思います。お気に入りでもあるセイコージルジアロデザインホワイトマウンテニアリングのトリプルネームの腕時計。コンセプトはドライバーのための腕時計です。バンドから少し軸がずれているのはドライブ中の操作性への配慮。手袋をしたまま操作できるように大型のボタンも備えています。ブラックをベースにブルーがあしらわれたカラーリングはホワイトマウンテニアリングによる別注カラー。このダークトーンながらコントラストの効いた見た目が好みです。スマートウォッチ、正直なくてもいいよねと捉えられがちではあります。ただ僕はヘルスケアやアクティビティトラッキングの観点で結構気に入っているので、今後ウォッチに限らずこれらに特化したスマートリングなどにも挑戦したいなというふうに思っています。財布も必要最小限をということで、僕の持っている最もコンパクトな財布としてドリップのプレッソを選びます。革は可能な限り薄くすかれていて、三つ折りで手のひらに収まるサイズ感。カードや小銭なども最小限で持ち歩きます。もともと手持ちの現金はかなり少ないので特段使いにくさもありません。そして今回の Vlog を撮り切るためにどうしても必要なカメラ、これは DJI の Osmo Pocket 3一つで乗り切ります。 Vlog 用のカメラで一つ選べと言われたら現状これが正解になるのではないでしょうか。手ぶれを極限までなくしてくれるジンバル性能とポケットに入るコンパクトさが大きな特徴ですが、操作のしやすさやバッテリー持ちなども十分大きな魅力です。どうしても泊まりの予定で必要なのがモバイルバッテリー、充電器、そのためのケーブルといった充電デバイスたち。今回はこれらをコンパクトにまとめるため CIO の製品一つに集約しました。先ほど話したモバイルバッテリー、充電器、ケーブルが一つになっている製品です。8000mAh の容量と 30W の出力でスペックとしても申し分なし。今回充電が必要になりそうな、スマートフォンだったり Vlog カメラなどはこれ一つで十分対応できそうですね。CIO のプロダクトデザインは割と装飾性が少なくシンプルな見た目なのが好きなポイント。そしてこちらが付属のケーブル。これを伸ばすと USB-C ポートが現れます。確かにこのポートを使うのは大抵付属ケーブルを使ってからです。不要な時は隠しつつ普段はミニマルな見た目を実現した理にかなったデザインですね。ただ個人的にはこういった残量の液晶表示などはあまりバッテリーに求めていないので、安くなるのであればこういうのを取り払ってほしいなともちょっと思ってしまいます。とはいえこの部分も表示している時以外は跡形もなくなるので、本当にデザイン性にこだわられているんだろうなと思います。いつもなら SNS に即アップしやすい GR3X などのコンデジを持ち歩く自分ですが、今回はそういった使い方もしないので撮影という体験そのものを楽しめるフィルムカメラにしようと思います。
ということで使い切りのカメラ、今回は定番の映るんですではなくコダックのファンセイバーを選びました。この2つの大きな違いは ISO 感度、映るんですに比べて暗所に多少強くなっています。とはいえ27枚撮りだったりといった性能部分は同じ。シンプルに富士フイルムとコダックどちらの色味が好きかといった点で決めても良さそうですね。久々に触ったのでやっぱり難しかったですね。作例は後ほど紹介します。こういったカメラ、子供の頃が懐かしいですが、今持ってみるとハードウェアとしての完成度の高さにも驚きますね。重さは 90g とスマホの半分以下。フラッシュも炊けて電池内蔵で充電不要。本体ではなくシールでデザイン性と使いやすさを担保しているのもコストに対する努力の一つです。現像代も含めると決して安くはないですが、それでも使ってみたい魅力があります。スキンケア系の製品は持ち歩くとしたらやっぱりこれ一択。無印良品のクリアケアオールインワンジェルです。美容液、化粧水、乳液を全てこれ一つで賄えるアイテム。携帯用のサイズもあるのが便利。ポーチに忍ばせることができます。お出かけかつ運転も行うのでサングラスもつけていこうと思います。と言いつつ僕が持っているのはサングラスではなく、紫外線や可視光線に反応して暗くなるというレンズをつけたメガネです。多くのメーカーが展開している紫外線のみをカットするレンズでは外の環境では使えるんですが、ガラス窓に UV カット加工がされているような車内では暗くなりません。そのため運転に使うにはこのメガネの方が便利です。ジーンズで展開されているレンズで、ジーンズ以外の製品でも店舗に持っていくとカスタマイズしてくれます。フレームはあやめ、メガネの生産で有名な福井県鯖江の職人によって生産されている日本のブランドです。ファッション性の高さに根強いファンがいますが、僕もその憧れがあった一人。細すぎず太すぎないフレームにちょっとしたアクセントが光ります。そして必要最低限の着替えなどを入れて今回のバッグの中身は完成。ちなみにトートバッグはアルテックのもの。以前の北欧旅行でフィンランドのアルテックストアで買い物をした際についてきたものになります。グラフィックやカラーリングがとても気に入っていますし、ギフトにしては十分しっかりしているのでこういったシーンで愛用しています。ということでこれらを詰めて友達と一緒に旅行に出かけます。行き先は箱根です。ありがとうございます。それはゼロ？いやこれもゼロじゃないんじゃない？あ、でも分かんないだけだろ味。これゼロだ。いや違う。コカ・コーラゼロの味って何？後に残るじゃんすごい。それコカ・コーラゼロなの？じゃコカ・コーラゼロの味がする。もう一個飲んだ？これゼロだよ。あ、ゼロか。そっち貸して。そっちゼロだわ。今飲んでる。これこれだわ。これ俺。あー確かにこれゼロだ。何やってるの？キュースト誰だろう？ソーセージエッグ。キューストは今赤に来てます。俺はいや夏曲メドレーじゃなくてその可愛いラボメドレーにしよう。バイのバイファイヤーキャンディーチューン。おーすごい。ズームもできるよね、上にやると。見えないで霞んでる。5倍できるカメラ。さすがモダンな建物。着物現金だけどめっちゃ並んでんだよ。よし並ぼう。夢あんじゃないこれ。ああいいよ。スイッチ2持ってくる。あり。なんかインスタ見てるよりは全然そっちの方がいいわ。センタックス今話題になってない方の1時間弱だ。そうっすよ。あこっちもこれはねアルファ7？アルファ7 3だ。あ来た。確かにでかい。マジでなんか手に持ってらんない。そうこれはね携帯とは携帯ではね本当だ。全然でかいじゃん。おおすごい。そうなんかやば。トップの時だけ取っとこう。そうじゃん。6位だ。どうしよう。あカレーあるじゃん。金目鯛のひつまぶしを3つ。ひつまぶしが3つ。はい。干物を一つ。
そうですか。おおせっかくうまそうなのにこんなに骨まで食べられます。おお柔らかい。いただきます。うまっ。どう美味しい？濃厚濃厚？薬味オン。だってこれ出汁だけで無限にいけるんだけど、出汁だけちゃんと味わうと多分キノコの味とかわかる。多分わかんないわ。まあまあ感じてみよう。キノコがなんていうの、お吸い物の味みたいな。あ、だからキノコじゃん。そうだ。あ、キノコか。下は普通に干物屋さんなのかな。カニせんべい、金目鯛、ポテサラ。タルタルソース買っとく？まああり。もうなんかだって別にね、段ボールにつけてもうまいもんね。あ、冷凍なんだ。加工はさ。隣にあったカフェこれ。空気感めっちゃいい。素敵ですね。あいつ頼んでないからね。でもうまし。お、これね、楽天ステイテラス。楽天ステイ。チェックインは各部屋で。空気感素敵ですね。おーおー、いいね。あ、これサウナか。遠赤外線低温サウナ、上限65度、ぬるめだね。温泉だ、すごい。この中がお風呂になってて外気浴もできますと。おー、足湯ね。これは景色も良い。朝風呂やりたいな。なんこれあーミスターやばい。うわーごめんな、俺らはやばい。やばい。俺のヤンシャ一番かっけえだろ。やっぱ練習の成果が。まださすが本番に強い。やばい、ついに抜かれた。いや、当たんないー。しょー。よいしょ。いろりや。え今日いっぱいって何？もう予約が埋まってんだって。乾杯。かまぼこだ。ポテト食いながらコーラ飲んだよ。箱根に来てまで。コーラ何杯目？今日3杯。のど肉か。マグロののど肉。何枚？6枚？ 5枚ですね。5枚？
まあでもさっきかまぼこ食べたからいらないっしょ。ほらうまそう。まあね、これカレー塩うまかった。これなんでかって言ってやっぱカレー粉も美味しいし塩も美味しいから。何も説明してないんですよ、それは。南原食レポカレー粉塩もうまかったからうまかったですってなんだよ。なんだこれ、雲の感じ。ちなみに朝食は機内食みたいな感じですね。まあ期待しなくていいかも。半分ぐらいでも過ぎたかもしれない。富士山。いいね。本当だ、オスプレイだ。えあれか。唐突のオスプレイ。大涌谷。やっぱいいね、大涌谷来てよかった。今までで一番インバウンド。インバウンドですね。確かに小学生ぶりに見た。あっち、枯れ草がたくさんいる。深泉の湯。あ、手も洗うけどお地蔵さんにもかける。なんかマックのナゲットおお、グラタンあげるじゃん。おいしい。なんなんこれ、中グラタン。グラタンに類する。お2個ずついってる。誰より早く食える。こちらヘーゼルナッツが入った蜂蜜になります。うん、うまっ。これです。これ土日5時間5セット入って意識がない。ああ、もう冷麺だね。スイカ入ってるじゃん。いいじゃん。うん、なんかそれでよかった。うまっ。冷麺の美味しさに気づいた俺は大人だわマジで。